小さいてくりくり瞳、可愛い笑顔のお兄ちゃんなのにショータマッチョ、ショータマッチョなのに、なのにショータマッチョ、ショータマッチョ。はい、ということで皆さんこんにちは、今回ですね、もっこりニコニコ BL ゲームショタマッチョっていうゲームやっていきたいと思います。何このゲーム、これ視聴者さんに教えてもらったんですけど、何このゲーム。歌うな、うるさい。とりあえず始めよう。もう何や、もうりょうすけ早くウォーキング。ちょっとこれ怒られるかもしれないけど、最初ちょっと大塚明夫さんかと思った、スネークの声の大塚明夫さんにちょっと似てた。何これ、なんかオープニングの歌ちょっと聞きすぎちゃって、俺動画撮る前にちょっと聞き入っちゃって、ちょっと覚えちゃったんですよ。小さいてくりくり瞳、可愛い笑顔のお兄ちゃんなのにショータマッチョって、なんかもうなんで覚えちゃったんだろうこれ。ダミンダミンを貪っていた凌介の溝落ちに、ベッドごと真っ二つになるような華麗な、ひぜ、何これ、もう漢字が多いな、漢字苦手やな。顔がぐちゃぐちゃや。てめえ。お、親父。朝から何しやがる。これ主人公が多分この凌介くんだよね。普通にイケメンだね。で、何これ、なんだろう、歌の歌詞的にショタって言われてるその子がお兄ちゃんなのかな、この凌介くんの。お父さんこんな人俺すっごい嫌だ。もう昼だ。いい加減早く起きて。水たくを整えんか。すっげえ暑苦しい。わ、こういう父さん朝からいきなりこんなんやられたら、もうだいぶこのタンクトップ引きちぎりたい。俺このタンクトップ引きちぎりたい。水落ちをさすりながら見上げると、か格の芯でいいのかな。いつものタンクトップにネクタイを巻いていた。もうちょっとサイズ感選べよ。なんでわざわざそのギチギチで、ちょっとワンチャンちょっと乳首もうちょっと見えるぐらいのレベルのやつ着てんの。なんだ、何かあるのか。ちゃんと律儀にネクタイはちゃんとしてるもんね。その格好は格の神流の一長羅だ。なんだこいつ。お前に紹介したい人たちがいるんだ。何このゲーム。恥じらう筋肉だるまなど、日曜のうららかな午後から見たくないものだ。誰だよ。いや、な、わし結婚しようと思うんだ。あ、バツイチなのかな。はあ、なんだ、そんな相手がいるなんて聞いてないぞ。まあな、昨日知り合ったばかりだし。あ、え、早くね。アホか、昨日知り合ってなんで結婚だよ。てか、こんな親父と結婚なんて本気か。相手は確かにどんなやつなんだよ。本当だよ、俺こんな吉田で、なんか俺が女だとしたら絶対結婚したくねえんだけど。だから今下におるから紹介するって。いや、なんで顔赤くなってんだよ。その言葉を聞いて凌介は駆け出していた。何これ、まあ、凌介くんがまともな人間だからまだ全然いいんだけどさ、全員狂ってるパターンのゲームあるじゃないですか。そっちの辛いからね。スマを分け放った凌介が見たのは、清楚で優しげな雰囲気をまとった女性と大きな目が可愛らしい男の子だった。小さい目くりくり瞳、可愛い笑顔のお兄ちゃんだから、やっぱお兄ちゃんなんだよね。お兄ちゃんでいいのかな。てか、この清楚な優しげな雰囲気をまとった女性って書いてるけど、この人もさ割とガタイでかくね。肩幅なんかすげえ広く見えんだけど、なんかぶっちゃけちょっと吉田沙保里さん入ってない。あなたが凌介さん。あ、そうです。全然ありじゃん。いや、肩幅君とほぼ同じだよ。いや、ワンチャン君より肩幅大きいよ。凌介がその女性に見惚れてると格之進がやってきた。なんでこの女性格之進さんのこと好きになったの。ほら凌介、どこがいいのこの人の。せめて着替えんか。春野さんに失礼だろ。お前ワックスで髪ちょっとシュッてチュッてやってんじゃん、ね、鉄拳の三島平八に憧れてんのか知らんけど、それはダサい。あと、そのアイラブ筋肉やめて。親父。なんだグッジョン。なんだお前、お前もか。いや、おかしいって。朝から元気でいいですね。この人多分普通になんか壁パンチで壊せそうじゃね。おお、春野さん、すいません、これがうちのバカ息子です。いや、あんたの方がバカだと思うよ。とろけるような気持ち悪い笑みを浮かべながら、格之進は春野の隣で座った。釣られた凌介も男の子の隣に腰を下ろす。はじめまして、こんにちは。
春野と申します。はい。そして私の息子の秋です。秋、名前なんか女性っぽいね。こんにちは。あ、可愛らしいね。うん、君はいい弟になれそうだ。あ、凌介です。てか本気なんですか、そこの肉だるまと再婚って。再婚？ええ、格納神さんとは出会ったばかりですが、お互い惹かれ合って、私なんかが凌介さんの母親になれるか心配だけど。いや、まあ礼儀正しくて、まあ、肩幅は大きくて、なんかあの腕も割と結構筋肉がありそうな雰囲気まとってますけど、いい人だと思うんで大丈夫だと思います。いや全然ありっす。塾女はどうかと思ってたけど。いや、お前さんなら俺 OK です。お前もちょっとおかしいね。やっぱ身を乗り出して春野の手を取る凌介、そのフラチな手をひねり上げる格之進。貴様近い。何を血迷ったことを口走っておる。黙れ。え、でもこの人に喧嘩ったら本当にワンパンで殺されそうだからやめよ。いったー、ギブギブ。悪い悪い、だってあんまり美人なもんだから。冗談だよ。まあ美人だね。かわいいな君。ちっちゃいな。やっぱ凌介と格納神のやり取りを見ていた秋がお腹を抱えて笑い出した。そんなに笑えるところはなかったけどね。面白いね。よかった、こんな楽しい人たちと僕一緒に暮らせるんだ。そうだよ、君だけだね癒しなのは。そうね、私たちずっと二人きりだったからなんだか楽しくなりそうね。あれでもちょっと疑問に思ったんだけど、ショタマッチョってゲームだよね。あれ、これもしかしたらこのアキくんがめちゃくちゃマッチョになるのかな。ちょっと全然忘れてた今。そんな二人の視線を感じて、格之進と凌介は慌てて離れた。いやいや、お見苦しいところを見せてすみません。何ちょっと顔あからめてんの二人とも。あー、まあ親父よくやった。俺は大歓迎だぜ、こんな美人と可愛い子が家族になるんなら。おお、そうか、これからよろしくお願いします。おお、まあ幸せそうだからいいけど、お父さんは格好をちゃんとして。ええ、わからないことや親父のことが嫌になったらいつでも言ってください。よろしくね凌介くん、僕のことはお兄ちゃんって呼んで。あ、やっぱお兄ちゃんなんだ。ああ、うん、お兄ちゃん。凌介は浮かれて返事をしてみたものの、すぐに頭の中に疑問符が浮かんだ。お兄ちゃん、こんな楽しい弟ができて僕嬉しいよ。賑やかな兄弟がずっと欲しかったんだ。え、てか何歳なの。ん、待て、 Are you お兄ちゃん。 I'm 弟。いや好きだな、なんか凌介くんの性格っつうか。 Yes of course。 混乱しながら質問する凌介に、秋は明朗な答えを返した。秋くんは今年で22歳。 22? お前のお兄さんだ。22か。22? うっそだ。まあよく見えないって言われるんだけどね。見えねえよ、童顔だから秋って。童顔つうか声変わりすらしてねえじゃん絶対。当然のように答える格之進と春野、それにニコニコしながらうなずく秋くん。くんって呼んでるのか。いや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 、童顔にも程があるだろう。いや童顔のレベル超えてるじゃんね、もう全部子供やん。こうして前だけに新しい家族が加わり、新たな生活が始まった。まあでも楽しいけりゃいいんじゃね。起きて、朝だよ。もう声だけ聞けば、もういや声だけじゃないけど、うん、弟やん。あと5分。もうほら仕方ないな。え、いつまでも布団から出てこない凌介のほっぺに秋はキスをした。何それ、えー、どういう関係築こうと思ってんのこいつ。頬に触れた感触が何なのか気になって、凌介は勢いよくと起き出した。今お前何した。もうお兄ちゃんって呼んでよ。ちっちゃお兄ちゃんとは呼びたくねえ。いや無理だから。凌介の目の前にいるのはどう見ても幼い少年だ。まあ仕方ないよね、いきなりじゃ。徐々に慣れてくれればいいよ。いや慣れねえよ、いきなりとか関係ねえよ、チューすんなよ。そういう問題じゃないと思うぞ。で今さっきお前何した。おはようの
チューだよ。家族なら当たり前でしょ。いや当たり前ではなんかない。でもちょっと考えちゃった今。欧米か。とにかく朝ごはんができてるから食べよ。目の前の存在はやはりどうしても兄とは見れなかった。しかし笑った顔が可愛かったのでまあいいかとなぜか納得してしまう凌介だった。そうか、一応これ BL ゲームだもんね。もう全部がごちゃごちゃしててわけわかんない。うまそうな匂い。家の雰囲気めちゃくちゃ変わってね。おはようございます、凌介さん。ああすげえ。なんでほんと一瞬でもなんか吉田沙保里さんに見える。凌介にとって朝がこんなに眩しかったことはない。おはようございます、春野さん。声どうした。何してるの凌介さん。凌介はさりげなさを装い春野のエプロンの結びに手をかけている。お前あかんやろ。いや素晴らしいエプロン姿を見たらそれを脱がすのが男の使命かと思いまして。お前もバカだな。のわきっそもわしの春野さんに何をしてるか。めっちゃちょっとメタルギアストリート知ってる方ならわかるんだけど、リキッドスネークの子にも似てない。あのスネークの子にめっちゃ似てんだけど。ピンクのフリルエプロン姿が素晴らしすぎて体が勝手に動いたんだよ。動かねえよ普通。うん、このエプロンはわしのチョイスだ。なかなかやるな親父。ほらほら二人ともご飯冷めないうちに食べてください。はーい。もうついていけないよ。もう出たよこのパターン。実況者自体がついていけないパターン来てるよ。昨日までのこの時間のダイビングに、ダイビングじゃない、ダイニングに人がいることなどなかった。凌介はギリギリまで寝ていて朝食も取らず、格納シーンと顔を合わせることもなく家を出ていた。炊きたてのご飯と焼きたての卵の匂い、人の会話で賑やかな朝食の時間を迎えるのは凌介、格納シーン、二人にとって久しぶりのことだった。てかそろそろ僕行かなきゃ。仕事とかしてんのかな、大学生なのかな、どっちなんだろう。そういえば何してるんだ。僕はひばり保育園で働いてるんだよ。じゃあもう幼稚園児と一緒にいるってことなんかもうなんかわけわかなくなるよね絶対ね。保育士って。凌介の頭の中に園児に混じって遊ぶ秋の姿が思い浮かんだ。どっちが遊んでもらってるかわからんな。それな。何か言った。いや、なんもないっす。いや、なんでもない。笑ってごまかしながらひばり保育園が凌介の高校の近くにあることを思い出した。もう渾身でぶっ飛んでんのに、もうもしかしたらもう可能性的にはこの子がめちゃくちゃマッチョになるかもしんないんでしょ。はい、秋、お弁当。ありがとう、お母さん。洗濯肢とか出てくんの？ちょっとセーブしよう。どうせだから秋と一緒に家を出る。春野の手作り弁当が羨ましい。何この洗濯肢。どっちでもええやん。上にしとこう。ひばり保育園って、俺の学校の近くだな。どうせなら一緒に行くか。ねえねえ手つなご。いやもうお前お兄ちゃんだよね。なんだそのカップルみたいなおねだりは。だってなんだか嬉しいんだもん、兄弟ができたの。そのはしゃぎぶりが可愛くて凌介は思わず差し出された手を掴んだ。いや弟ならわかる、いや可愛い弟だなってなるけど、お兄ちゃん、もうお兄ちゃんだよ。いや何でもこれは完全何これ俺が小さい弟の面倒を見てるって感じだよな。このいやでも幸せそうだからオッケーですパターンだ。ワックス下手くそかお前ら髪にあんの。何で全員ちょっとピョンってなってんだよ。自分の手を握り返してくる秋の手が小さくて柔らかかった。ちょっと照れてんじゃん、ちょっと好きなってんじゃんお前。温かくて愛おしさを感じるその手を凌介は強く握り返していた。いって惚れなくて普通に家族のままいよう。もうついていけなくなるから俺どんどん。新しい家族が増え、賑やかになった前だけ、以前の凌介と格之進の二人だった頃とは大違いだ。家族のままならね。あなた、私を裏切ってたのね。どうした？あ、過去ね。母さん、どこ行くの？母さん。はあ、さっぱりした。急にどうしたんだよ。パオンさんがまあちゃんとこのゲームの中でちゃんとモザイクかけてるからすげえありがたいけどね。あ、凌介さん。あ、春野さん。
今までは格之進と二人特に気にすることもなく風呂上がりはすっぱらかのまま出てくるというのが凌介の通常スタイルだった。男らしくていいわね。冷静だな。次お風呂いただいてもいいかしら。もうなんか見慣れてんのかな若い子のやつ。どうぞタオルとか勝手に使ってくださいね。お前もちょっと恥ずかしげもなくそういう態度とんな。ちょっと隠せ。ありがとうちょっとなんかなんか喋り方もちょっと似てない。春乃は脱衣所へと姿を消した。いきなり裸を見られてしまい動揺が隠せない凌介はしばらくその場を動けずにいた。あ、一応動揺してんだ。やばいやばい。春乃さんに変態とか言われなくてよかったぜ。いやお前変態だよ。妙な汗を拭っていると凌介の耳は脱衣所の中から聞こえてくる衣擦れの音を拾った。春乃さん、え、これから風呂に入るんだよな。今の音、服脱いだ時の音なの？改めてその状況を意識した凌介、認識した凌介。ここは交流を深めるためスキンシップが必要ではないか。お前一応お母さんという立場だからね。脱衣所の奥の浴室のドアを開く音が聞こえた。その瞬間凌介は中に飛び込んでいた。春野さん、お背中流しましょうか。待って、嫌な予感する。え、あ、普通かな。なんかめっちゃムキムキなったらどうしよう。背中を向けていた春野が驚いて振り向いた瞬間、ギャー家中に凌介の叫び声が響き当たった。一体何があったんじゃすげえ嫌な予感する。え、え、え、どういうこと、ちょっと待って、どういうこと。浴室に駆けつけた格之進が見たものは今まさにお風呂に入ろうとする春野と全裸のまま腰を抜かした凌介の姿だった。え、いや、まめっちゃムキムキなのは分かったけど、ちょっとモザイクとか必要なのかな。何これね、どういうことなの。ちょっと待って。おい凌介、貴様何しとる。何してるじゃねえよ親父。凌介はわなわなとしながら春の指さした。この人男じゃねえかもうあかんやん。それがどうした。どうしたじゃねえだろう。おい、愛し合うことに性別など関係なかろう。いや、まあそうだけどさ、それを言っちゃったらもう俺も否定したら否定したでそっちの人たちに怒られそうだから何も言えないけど、なんか違うくね。でもあのな、関係あんだろうが。凌介さん、男がお母さんじゃ嫌かしら。いや俺は嫌だよ。当たり前だろ、お母さんじゃねえもん。お父さんセカンドなるやん。そうよね。母さんに対してなんだその態度は。男じゃ母さんじゃねえだろ。親父と父さんができましたってわけわかんねえほんとわけわかんないよね。俺ちょっと凌介くんかわいそうとしか思えないんだけど今。貴様はそんなに器の小さな男だったのか。黙れ。殴られた部分に手を当てながら凌介は何か思い出したように一瞬黙った。もしかして母さんが出て行った理由はそれか。あんたゲーだったんだな。うわ、なんとも言えん。ふざけんな、このクソ親父。勝手に進んだ。なんて書いてた。どこのログこれ。先ほどまで豪快だった格之進が視線をそらしたその態度で全てを理解した凌介。ふざけんなこのクソ親父。はい、そうですか。はい。凌介はタオル一枚だけ握りしめその場を駆け出し家を飛び出した。凌介さん、いや服着ろよ。追いかけ落とした春の格之進が下放っておいてください。何これ。でも、え、でもじゃねえよせめて筋肉はない方いいやん。もう不釣り合いすぎてもうびっくりしてんだけど。せめてお母さんサイドの、うん、お父さん、うん、男だけどお母さんの立場にいるんだったらちょっと筋肉を落としてほしいね。あのままじゃ警察に捕まりますよ。ちょっとアンバランスすぎんだけど。未成年なら顔は出まい。何これ本当。遅くなっちゃったな。なんか一番まともに見える。保育園での催し物の準備で遅くなった秋が家に向かって歩いていた。
角を曲がればもう少しで家が見えるというところまで来た時だった。うわあ、ぶつかった。いきなり誰かとぶつかった。よくよく見ると相手は全裸そっか、全裸なんだこいつ。うわあ、変態。どっちが変態だ。その声には聞き覚えがある。見上げるとそこには全裸の凌介がいた。どうしたの、そんな格好で。いや、お前もその顔やめろよ。なんなんその今から決戦の時みたいな顔、マッパで。さい。心配そうに優しい顔、あ、声をかける。秋に突き放す凌介。お前こそ何なんだよ、そんなガキみたいな姿で。大人とか意味わかんねえし。いや、それはしょうがなくね。そんなこと言われても。そう、それはしょうがないやん。困った顔をする秋をさらに憎しみを込めて睨みつける。いや、何も悪くないよね。男のくせに母親とかよ。それはまあ、うん、俺も嫌だ。その凌介の罵声を聞いて秋はハッとした。母さんが男だってこと。男が母親なんてありえねえだろ。ふざけんな。ふざけてなんか。母さんはたまたま性別が男だっただけで、優しい母さんに変わりはないよ。まあ、いい人なのはそうだけどね。うるせえな、くそ、どけ。お前どこ行くんだよ、その格好で。ああ、凌介がイライラしながら前に立つ秋を払いのけたので、秋は倒れ込んだ。凌介、僕のことはいいけど、母さんのことは悲しませないでほしい。何兄貴ぶってんだよ。俺は絶対にお前たちを認めないからな。お前まず認める認めないのまずに捕まるぞ。秋を一人残して凌介は走り去った。どこに向かって走ったのかなんてわからない。なにこれ、もう凌介はとにかく全速力で走っていた。途中そんな凌介と夜道に出かしたふんな女性に目がいく。あ、やっぱやばいよ。またパトロール中の警官に呼び止められたりしたが、それら全てを振り切り、とにかく凌介走った。全裸で。全てのことが凌介にとってどうでもよくなった。全てを吹っ切るようにとにかく今は何も考えずに走り続けた。買おうよ。気がつけばそこは人気のない公園だった。幼い時に母親が家を出て行ってくれ。だからでもこれちょっと見慣れてきてるんだけど、こいつ以上の全裸なんだよね、この顔。ちょっとつぼっちゃう俺。むさ苦しい格納心と二人きりで過ごしてきた。そんな前だけに、つかの間にと思った楽しい家族団らんの日、ともしび、とんとびひとも明かり、それがふと消え去ってしまった。あいつら全員俺をバカにしてたのか。春野に優しい母親の影を見ていた凌介の淡い幻想は砕け散っていた。お、凌介、足早いんだね。追いつくのに時間がかかっちゃった。何しに来たんだよ。いや、服着ろよ。弟を心配するのは当然でしょ。ああもうダメ、俺ちょっとこれつぼっちゃうわ。ちょっとダメだこれ。俺は認めねえって言ってんだろ。お前全裸やめろよ。まず差し伸べられた手を凌介ははねのけた。どう見たってガキにしか見えない兄貴とか、男なのに母親とか、そんなん認められるかよ。目の前で秋の表情が曇っていくのもお構いなしに凌介は続けた。気持ち悪いんだよ。お前もやべえよ今。お、そういう放たれた秋は何も言わずに下を向いて触れていた。その姿を見て言い過ぎてしまったという後悔が凌介の胸にじわりと滲んだ。なんだよ。お、え、気持ち悪いってなんなんだよ。いや、おかしいでしょ。お前なんなんだよその能力。なんやっけあのアニメ、ダンベル何キロ持てるってなんかアニメあったよね。あれのなんかすげえ筋肉マッチョのやつじゃん。秋の妙に低い声が響いたと思いきや、秋の服は粉々に引き裂かれ、そしてそこに見事なマッスルボディが現れた。気持ち悪いって何なんだよ。いや、気持ち悪いよこれ。僕も母さんもただ自分らしく生きてるだけだろ。外見とか性別とかでなんでそんな差別受けなきゃいけないんだ。
いやまあそれはごめんなさいとしか言えないけど、でもこれはおかしいって。なんだよ、生きる価値もないって。なんでそんなこと言われなきゃいけないんだよ。いや俺そこまで言ってない。母親だからって、女じゃなきゃいけないって誰が決めたんだよ。それ当たり前。死ぬって。ミドリムシの方がよっぽど可愛いって、どこがだよ。言ってねえよ。俺だよ、そんなこと言ったの。強烈な一撃を食らって凌介の意識はそこで途絶えた。おダメだこれ。おダメだよこれ。ダメだよ。何これ、思った以上にマッチョなんだけど、さっきよりもマッチョに見える。揺れとぬくもり、なんだかとても心地よい感覚の中で凌介は目を覚ました。あ、目が覚めた。凌介はぬくもりの正体が秋の広くてたくましい背中であることに気づく。こっちの方よくね、別にこっちの方お兄ちゃんに見えるよ。ごめんね、ちょっと本気になると僕見境がつかなくなっちゃうんだ。人殺してるだろ絶対何人か。なんだか懐かしいようなその心地。いや俺こそ悪い、そのひどいこと言った。まあでもやられすぎてるよねお前は。秋の頼もしい背中の中で先ほどまでかた、なだったり、かたくなった。凌介の心は少しずつ溶けていった。そうあれだな、こうして俺がおぶされてると本当にお兄ちゃんって感じする。今はね。本当？ああごめんお兄ちゃん。いいんだ、分かってくれたなら。声はもう弟。そうして凌介は全裸のまま半裸の秋にお風呂割れて家へと帰った。心配そうに待つ春野にきちんと謝り、前田家の家族が家に揃った。あ、ふりひとみ、かわいい笑顔のお兄ちゃん、超たまっちょ、超たまっちょ、なのになのに、超たまっちょ、超たまっちょ。いや、やば。